人間の目は横よりも縦への動きに弱いと言われています。ピッチングの基本はアウトコースの低めですが、配球の中で高いボールを意図的に投げてバッターの目を撹乱することも必要です。バッターが不利な追い込んでいるカウントではどんなボールでも手を出してくるので、肩の高さのボールは有効です。仮にこのボールに手を出してこなくても、次に低めのボールをしっかり投げ込めばバッターは目がついていかず、スイングも自由にできなくなります。